皆様、本日も動画のご視聴誠にありがとうございます。シロッピー管理人旅行部です。本日は成田エクスプレス3号高尾駅発成田空港駅行きに乗って、その車窓動画をお届けいたします。よろしくお願いいたします。高尾駅って開示とかあずさ止まらないのに、なぜか成田エクスプレスの始発の駅になっています。朝に2本、早朝ですね、かなり早朝に2本、直接成田空港に行けるという便利な路線ですけども、さて需要ってどうなんですかねと思ったら、車内はガラガラです。まあ、ご時世もご時世なんですけども、それにしてもトータルで多分同じ車両6号車3人しか乗ってこなかったんじゃないですかね。そう言ってるうちに八王子の駅を出て、今浅川を渡っています。見えてきたのは豊田車両センターです。中央線のオレンジ色の電車がたくさん休んでいます。今日は土曜日なので通勤ラッシュっていうほどではないんでしょうけども、ここからたくさんの車両が旅立ってまいります。豊田駅を通過中です。ここも始発の中央線の快速がありますので、結構ね人気の街なんですよね。私のラン仲間もここに住んでおられます。といううちに日野駅を通過して多摩川、やっぱり多摩川は広いですね、大きい。ここから約50キロで多摩川の河口、東京湾に注ぎます。羽田空港あたりに出るんじゃないですかね。すみません、いきなり動画は吉祥寺、新宿、渋谷などを飛び越して品川駅の手前を走っています。データどっか行っちゃったのか、撮ってなかったのか、新宿あたりのにぎわいも撮りたかったんですけども、ご容赦いただければ幸いです。でこちらの品川駅ですが、高尾発の成田エクスプレス3号は通過します。大船発の成田エクスプレス3号は多分止まったはずです。先行していて、次の停車駅東京駅で連結をして一緒に成田空港の駅を目指します。それにしても品川駅を電車に乗って通過するなんて非常に貴重な経験です。今は新幹線ものぞみなんかも全部止まりますものね。列車は東京駅の総武線地下ホームに止まっています。現在先を走る大船発の3号と連結作業中です。連結作業が終わりますと、そのまま総武線の地下を通って地上に出て一路成田空港を目指します。実はこの成田エクスプレス3号って東京を出ると羽田空港第2ビルまでノンストップで突っ走ります。こちらは錦糸町の駅です。止まっているのは千葉発松本行きのあずさ3号。1日に1本だけ千葉発で松本まで行く中央線に乗り入れる特急が走っています。今日は土曜日なんで結構乗ってらっしゃるかと思ったんですけども、やっぱりご時世柄ガラガラのようです。こちらは荒川です。鉄橋が見事です。この荒川も非常に広い幅ですよね。河口が近いのもあるんでしょうけども、ちなみに上を走っているのは中央高速環状線かな、で追いついたのが E231系。 こちらも千葉や東京にお住まいの方々であれば毎度おなじみの車両です。房総半島で走る特急車両 E257 系、東京駅に回送ですかね。またまたおなじみの E231 系、こちらはもう三鷹から千葉まで
この路線を走るとずっと横にいたり前から来たりします。吉祥寺近辺に住んでいた頃に新宿なんかに出るんだったら中央線乗るより三鷹発のこっちの黄色い電車に乗った方が空いてて良かったりするんですよね。平日なんかは停車駅2つしか違いませんし、混む中央線に乗るよりなんかいいんじゃないですかね。成田エクスプレス3号は千葉駅も通過してしまいます。この成田エクスプレスですけども便によっては結構細かく止まるやつもあります。千葉に止まり、四つ街道だったかな、その辺にも止まり、桜にも止まる便があったんじゃないですかね。高尾からのやつは東京から、東京出たら成田空港までノンストップです。お、千葉都市モノレール、これね一回乗ってみたいんですよね。なんか路線図見ると結構遠くまで走ってるみたいなので乗ってみたいんですけどね。どうなんですかね、モノレールね大好きなんですよ。列車はいきなり飛んで桜駅を通過しております。桜駅って確か国立民族学博物館かなんかありましたよね。お、E217 系、これも引退しちゃいました。この前八王子駅で廃車改装に遭遇し写真を撮りました。で、右、一番右奥にあるんですけど、これただの留置線かなんかなみたいですね。その横を走っているのは総武線です。この先で、上総一宮の方に分かれていくんじゃないですかね。今我々が走っているのは成田線です。成田空港の方に走っていく路線、田舎の路線で単線なんですけども、総武本線が隣にいるのでいかにも伏線みたいな感じになっています。だいたいこういう景色がずっと続くんですよね。本当にフラットな平地といいますか、さすが日本で一番県の平均標高が低い千葉県の景色です。確か一番高いのは長野県で1000メートル超えてるんじゃないですかね。まああれだけね、3000メートルなんかの山があればそうなりますよね。景色はずっとこんな感じです。私が乗った6号車にはお客さんってあれ1人か2人しかいらっしゃらなかったんですね。冒頭に申し上げた3人というのをずっと守ってここまで来ましたけども、そのお二人はどこに行かれるんでしょうって、まあ私が言うことでもないんですけども、そういえば成田エクスプレスって特急料金が高めなんですよね。普通はなんか B 特急料金ということでそんなに高くはないんですけど、ここはなぜか A 特急料金に設定されています。街に出てきましたね。成田市です。車内アナウンスで車掌さんが何かおっしゃってますが、ここまで来たら成田空港駅終着までもう少しです。成田市、大きな町ですね。遠くに高架線がかすかに見えてきたと思うんですけども、
こちらは上野から出発した京成線の本線です。ここで下をくぐるんですけども、なかなか豪快な眺めですね。巨大な高架が今度は右に移り、京成本線はこのまま成田空港に向かって離れていきます。まもなく空港第2ビルに到着いたします。お忘れ物のないようご支度ください。成田空港ではご利用される航空会社により降りの駅が異なりますので、お気をつけください。先ほど成田駅の手前で分かれた京成線とは別に、ここは成田スカイアクセス線と合流して一緒に成田空港を目指します。もともと成田新幹線を作るために敷かれた路線のようですけども、大変な反対運動などに相頓挫したのを1987年に当時の運輸大臣だった石原慎太郎さんがここを成田空港高速鉄道として、再建するように指示をして現在の形になっています。地下トンネルに入り、成田エクスプレス3号はまもなく成田空港駅に到着しますが、私はその1個前の第2ビルで降りることにいたします。本日も動画のご視聴誠にありがとうございました。そういえばお話ししてませんでしたけど、成田空港に来た目的はありません。ただ成田エクスプレスに乗りたかっただけです。